さあ、テクテク中野始まりました。どうもよろしくお願いします。お願いします。あ、すみません、礼儀が正しいですね、はい、今回ですね、はい、特別ゲストを呼んでおります。え、何？なんとですね、この方です、うん、どうぞ。はい、オールオーバーの秋月夢です。よろしくお願いします。いやすごい力強い、パワフルな感じがいいですね。このメンバーでお送りしようと思います。ちなみにオールオーバーさんというのはどういう活動をされてるんですか？はい、ステージ衣装がオーバーオールでして、秋葉原を調査すべく結成されたアイドルグループです。イエーイ、入りたいぞ。入っちゃう。絶対入れないです。絶対入れない。ちなみにですね、アイドルグループって言ったら自己紹介とかあるじゃないですか。はい、ありますね。そんなん持ってたりしますかね？実はちょっと封印しつつあるものがありますね。おー、はい、ちょっとやってくださいよ。はい、いきますよ、はい、今夜はあなたの夢に出てきちゃうぞ、秋月夢です。いいですね、はい、っていうか横とか邪魔で入ってこなかった。本当に秋月夢だ。アレンジやめてください。中野さん、あれ、うまい、私より上手い、見せなくなるから。すいません。やばい。いや、まあそんなことよりも、まあ、詳しいことはね、これから親睦を深めようということで。あ、親睦会やりましょう。そうそう、はい、その会をね、ちょっとご飯を食べながらしようと思います。あ、いいですね、やりましょう。今回行くお店がこちら、ババン、三代目雨音温泉水産でございます。イエーイ、すごい、三代目 JSOUL ブラザーズ、すごいですね。違います、違います、三代目かぶってるだけです、ね、あ、どうもすいません、踊っちゃった、踊っちゃった。それでは早速いきましょう。三代目温泉水産さんにいっちゃいしょ、いっちゃいしょ、いっちゃいしょ。本日お邪魔しますのは JR 中野駅より徒歩2分にあります三代目網元魚泉水産さん。新鮮なお魚がいただけるお店です。さて、どんなお料理がいただけるのでしょうか。また3人は仲良くなれるのでしょうか。いや、いい雰囲気の感じね。あ、失礼します、テクテク中野でございます。いらっしゃいませ。どうも、いいですね、華やかね。おべべがすごいね。いい方。え、おべべって何ですか？すみません、店長さんのね、アルバイトの方ということで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は3人でお願いします。はい、はい、ちょっとお願いします。はい、すいません、席の方お願いします。え、すごい、イケスがある。わ、イケス、ゆうちゃん、イケス好き？好き。いや、すいません、これお持ち帰りで。できない。え、やったー。できない、できない、できない、できないですね。普通にお魚もたくさんおって、はい、これ何の魚なんですか、店長？これ小さいのがアジで、小さいのがヒラメです。わ、すごい。ちなみにこれを、例えば池作りとかしてくれたりとか。任せてください。うわ、すごい。血抜きは私に任せてください。なんでちょっと、はい、一応にしようとするんですか。やめてください。ドラキュラ、はい、いや、楽しみが増えましたね、これ。はい、じゃあ、早速席の方お願いします。はい、お願いします。こちらでいいですか？はい。さあ、席に着いたわけなんですけども、はい、ありがとうございます。やっぱメニューも豊富ですよね、本当に。すごい、メニュー、メニュー、変なジャンルやめてくださいね、メガニューとかね。いや、テリーさん、ちょっと待ってくださいね、すぐに選びますんで、はい、何飲みますか？ね、私やっぱり日本酒でお願いします。日本酒、いいですね、中野さん、はい、ありがとうございます。じゃあ、私はウーロン茶で。ウーロン茶、ウーロン茶で、はい。あ、そうか、あれ、まだお酒ダメなんやったっけ？そうなんです、もう少しで二十歳なんですけど、はい、今はまだダメなんです。わかりました、じゃあ二十歳になったら私が富の宝山をおごってあげましょう。なんで富の宝山って何ですか？いや、一応お酒の種類であるんですけど、美味しいやつ、美味しいやつ。そうなんだ、大丈夫です。大丈夫です、言われちゃいましたね。じゃあね、僕の方はですね、ビールの方で、はい、行きますんで、じゃあ、日本酒とビールとウーロン茶一つずつと、あと料理はおすすめをお願いします。はい、いいね。あと、イケスにいた、アジ食べたい。アジ、アジ食べたい、アジ食べたい。はい、かしこまりました。テンションおかしくなりましたよ。ぜひアジもお願いします。はい、はい、じゃあ少々お待ちください。やったー、はい、お待たせいたしました。ありがとうございます。これは、こちら日本酒雪の松島でございます。あ、宮城のね、はい、これ大好きなんですよ、僕。あ、そう、あれ、これなんですか、これ、はい、これ今から継ぎますね。あ、そうなんですか、はい、はい、いい注ぎっぷり、やっぱ店長さんの腕っぷしがね、さすがです。いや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 、すごい。いやいやいや、店長さん、え、これこぼれてますけど。はい、スタンダードで。え、これがスタンダード？大サービスじゃない。ありがたい、本当にこれは。これどうやって飲むんですか、これ。ちょっとこのまま行ってください。え、このまま、男みたいなやつこう行くんじゃないですか。まあまあ、すごい。じゃあじゃあ、じゃあ乾杯しよう。乾杯しましょう。はい、じゃあね、乾杯、乾杯、いただきます。おー、いただきます。うん、いや、でも出揃いましたけど。はい、いや、ありがとうございます。いや、全然、それにしても美味しそうな料理ですね。はい、こちらはですね、今朝、愛媛県の八幡浜というところで採れた、はい、鮮魚を使用しております。いいですね、僕家近所ですよ。そうなんですか、近くですから。すごい、
あのアジはどれですか？アジはこちらです。おお、これ魚生きてんじゃない？うん、ね、さっきまで泳いでた。ああ、いいですね。じゃあ早速いただいてみたらいいんじゃないですか？やったー、新鮮なお肉いきましょうよ。いやーねー、しい新鮮なねアジはね。おお、おいしそう。プリプリしてますね。プリプリしてる、うん、やっぱりあれですかね。なんか違いますね、光加減が。光加減が、うん、新鮮ですからね。いただきます。はいはいはい。おお、いいっすね。あ、すごい、うん、旨味がぎっしり。なんかあの横で折って、うん、こうコリコリっていう、うん、あ、音がする。聞こえます？聞こえた、聞こえた。新鮮。こちらはこの肉は、こちらは北海道産シマホッケ。シマホッケ。こちらも表の水槽にあるサザエ。うわー、さっきまで生きてました。あ、そうですか。はい、じゃあまあいただきますよ。じゃあ、じゃあまずあのホッケね。ホッケいただきたいと思いますね。はい、うわ、結構ガッツリいきますね。吸い込まれて。ガッツリいく。あのね、うん、もうこれはこれだけで味付けしなくても食べれますね。うん、うん、なるほど、食べれますね。もうね、レモンとかやらなくても、はい、もうこれだけ魚の旨味が、うん、味がついちゃってるから。はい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 、はい、これでもう本当にね、日本酒は進む。あらららら、うん、そっちから行くの？もうチョコみたいな方じゃなくて、うん、のんべえだね。ああ、うまいっすね。ありがとうございます。めちゃめちゃ合いますね、これ。酒が進みそうですね。うん、そしてこれですよ、はい、サザエ。サザエね、うん。これも先ほどまで生きてましたからね。はいはいはい。ね、サザエ、いっちゃいましょう。うん、美味しそう。うわぁ、超うまい。超うまいっす。いや、いいですね。もう手が開いて。いや、あの、歯応え半端ないっすね。うん、これめっちゃいい味付け、うんうん、なんか、ね、うん、あのサザエと味噌汁を一緒に飲んでる感じ。サザエと味噌汁どういうことですか？正解か。いやいや、俺味噌汁大好きなんですよ。はいはいはい。この味付けちょっと味噌汁っぽくて、うん、ちょっとあの日本的な、はいはい、家庭的な感じがすごいしますね、はいはい、ちょっと汁飲みます、はい、あー、この汁いいわ、甘みがあって。なるほど、うん、サザエにめちゃめちゃ合いますね。うまい。うん、美味しそう。いや、これはもう誰にもあげたくないですね。誰にもあげたくない。めっちゃ食べたいじゃないですか。うん、うわー、あー、なくなっちゃう。ゆめちゃん、うまいわ。うまいわ。うまい、うまい、すごい。いや、うまいし、酒うまいわ。いや、そっち、いや、だからおチョコの方で飲みましょう、中野さん、本当にね。うん、じゃあせっかくなんでね、まあお寿司も食べたいって言ってたんで、うん、じゃあ食べてもらいましょうよ。まあ、お寿司、せっかくだからね、うん、僕からもあれなんで、もうゆめちゃん、ちょっと仲良くなったんで、ちょっと食べさせてもらってもいいですかね。いいですよ、もちろん。いいですか？え、マジで？うん、え、ほんまに？うん、俺に？そう、帽子取って。あ、そうなんすか。うん、おはようございます。じゃあ一応、はい、そのゆめちゃんのお箸使ったらちょっとあれなんで、お箸はもう僕の使ってくれて、ね、いやいやいや、俺の使ってくれて。あ、じゃあ、はい、じゃあちょっと俺の使ってくれて。いやいや、なんで食べたの？自分で食べるのに、ほんとすいません。じゃあちょっと拭いてね。はい、じゃあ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 、じゃあ取ってあげて。すいません、新鮮だし、うん、ちょっとね、つけてね。はいはい、醤油、醤油、何、何喋ってんの？なんか、はい、醤油、醤油、当たり前、醤油、醤油、醤油、つけて、うん、醤油、食べさせて、はい、はい、じゃあいきます。はいはいはい、あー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 、はいはいはい、あー、あー、入れてあげて、あー、あー、いいっすね、いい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 、口ちっちゃ、口、いや、これはね、うまい、うまい、うん、これもすごいうまいっすよ。そりゃそうですよね、うん、あのね、魚のこの、うん、あれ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 、どうしたんですか？感動してるの？すごい、美味しくて、あのね、ま、あれ、中野さん、あれ、ちょっと、どうしたんですか？中野さん、中野さん、あー、なんかもうな、なー、中野さん、どうしたんですか？中野さん、あれ、苦しいんです。なんだろう、そんな、いや、マグロ美味しいけど、うわー、もうわさびがすごいことなってるじゃん。大丈夫？あ、なんでね、日本酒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 、いや、そっちちゃっちゃ、そっちちゃっちゃ、日本酒の、これ入れすぎやろ、これ入れすぎでしょ、これ。まあ、せっかくのゆみちゃんもね、あの、なんか、あの、炙りのね、はい、うん、寿司でもちょっと食べちゃってください、ね、やったー、うん、じゃあいただきます。さあ、どうぞどうぞ、うん、
あ、美味しそうに食べるね、本当。うん。マグロの旨味と炙りのコラボレーションが素晴らしいです。うわあ、素晴らしい、ナイスなコメント。美味しい。わさび入ってないの？はい。そこは入ってないですよ。わさび入ってないの？入ってないですよ。それではお店の説明をさせていただきます。3代目網元王泉水産さんは全国の漁港からけさ取れ鮮魚を使用したメニューを提供しております。お席もほぼ個室なのでご家族連れでも安心してお食事ができます。また宴会も最大で70名まで可能ですよ。期間限定メニューもありますのでぜひチェックしてみてくださいね。ぜひ3代目網元王泉水産さんに来てみてね。太陽の光浴びながら流れてくるハッピーミュージック。オールオーバーは毎週木曜日、秋葉原にあるツインボックス秋葉原というところで定期公演を行っています。なるほど、皆さんぜひお越しください。待ってます。来てください。どうやったら入れるんですか、メンバーに。メンバーにですか？入れないでしょ。中野さんはダメでしょ。しかも男性は受け付けてないですよね。そうです、女子オンリー。女子オンリーでございますので。じゃあ3代目の方に入りますよ。それも無理です。それも無理、余計無理です。それダメ。体型的には無理です。体型的に無理ってどういうことよ。中野さん体型無理です。